こんにちは、テリーです。こんばんは、ゆっくりです。ご視聴ありがとうございます。ありがとね。さて前回は、海底遺跡でガーディアンたちとの激戦を繰り広げ、最後の一つのブロックまで揃えました。激戦に耐えきれなかったけどね。次に戦う時はもっと装備を固めます。さて、キノコ島拠点を撤収しようと思ったら、ツルハシがシルクタッチしかないんですよね。ダイヤツルハシ新調します。アイテムは増えてましたがもろもろ回収し、無事にエンダーチェストに全部詰め込むことができました。死んでアイテム減ったおかげね。さてリスポーン拠点への帰路が最後の移動です。拠点に戻ったら海底遺跡3の6ブロックを塔に積み、そしてビーコンピラミッドを構築すれば企画達成です。この企画を始めて早7ヶ月、振り返ってみると、序盤で廃校発見に手間取った以外は案外あっさりという感じでした。廃校までが長すぎたわね。まさかこんな手間取るとは思いませんでした。次に高さ縛りをやるのなら、廃校生成1を十分研究してからと考えてます。今何も聞こえなかったわ。地下で雲を追いかけうっかり高さ制限を踏み越えた一度のミスが、未だに心残りなんです。あとこの高さ縛りをプレイして思ったことですが、地下で塔に詰めるブロックをもう少し制限した方がやりがいあったかもしれません。特に海底遺跡です。せっかく海底にあるのに地上に出るまで活用しなかったですから。要するに、高さ制限に応じて手に入るブロックをフル活用できてなかったと言いたいのね。2回目やるとなれば見直してみたいです。とりあえず予備の防具を着込みましたが念のためです。着ておかないと落ち着かないですから。さて、そろそろ企画達成に着手します。まずは海底遺跡3の6ブロックを積みに行きます。現在の塔の最上層は色付きガラスなので、足場を組んで登らないとなりません。まあだいぶ慣れてきました。また仮ブロック使ってガラスにツルを這わすの？いえ、ビーコン用ブロックを回収してる間にツルは伸びるんじゃないかと思います。ちなみにツルを這わせるのはこれが最後です。ビーコンピラミッドにツルを這わせても登れないですから。さて、今まで塔に積んだブロックは3ページ構成で138個です。今手持ちの6ブロックを追加すると3ページ目がちょうどいっぱいになります。キリがいいわね。さて、では塔に海成分を取り入れ、海の塔にしてしまいます。でも何を取り入れてもテリーキラーの塔には変わりないのよね。さすがに私も前に落下死してから色々考えました。積み終わって丸石の足場ブロックを撤去したらまた飛び降りますが、今度こそ成功させます。秘策があるということ？秘策というほどでもないですが。ともかくブロック3ページ目はいっぱいになりました。これで144個です。足場撤去は完了です。さて飛び降りの肝ですが、要するに地上のスライムブロックにかすめなければいいわけです。どうすればかすめないかというと、単にデバッグモードの Z 座標に気をつければいいんですよ。では行きます。一体何をやりたかったのよ。下向いていると、どっちのキーをしたら塔に近づけるのか迷ったんです。それでキー押すの一瞬躊躇してたら死んでました。で、地上に散らばった方のアイテムも回収したらなぜかレギンスだけがないです。また拠点のチェストの上にあるんじゃないの？あれ見落としやすいです。そもそもリスポーン拠点が狭いのが問題なんです。もう一回り広ければチェストをこんなに積み上げずに済むのに。死ななければアイテム散らばることもないわよ。さて、ではいよいよ最後、ビーコン用ピラミッド構築に取り掛かります。あれ？額からアイテム取るのが相変わらず下手ね。経験不足でどういう放物線描くのかまだピンときてないです。で、ビーコンピラミッド構築し始めたらリスポーン拠点に戻るの厄介なので、アイテムチェックはいつもより念入りです。大丈夫ですね。この1、
プレイ開始時に最初に降り立った岩盤なんです。ここから最終ミッションスタートです。さて、野ざらしにしてましたがブロック全部無事でした。サクサク回収しましょうか。回収に集中してるとき、なんでかクリーパーが襲ってこないかヒヤヒヤします。警戒しすぎでしょ。近くにいなさそうだったし。うおー、足音の正体は牛でしたか。さて回収終了。あれだけの数のブロックも、インベントリの中ではたったこれだけです。まあそうなるわよね。いい天気です。もうやり残したことはないはず。天を目指します。先ほどのガラスにはツルが伸びていて、塔のてっぺんにスムーズに登れました。さて、覚悟を決めてビーコンピラミッド構築にかかります。この企画最大規模の危ない作業です。この鉄の足場を 9×9 に敷き詰めます。そんな危険でもないんじゃないの？でもめっちゃ怖いです。よし、ここまで来ればもう大丈夫。ブロックの上から作業できます。さて、終わりました。狭いですが多少気を緩めて動き回れます。リスポーン拠点より広いわよ。ここはもう塔ではないですね。天空と言っても過言ではないでしょう。まあ確かに。そして私ももはや天空人と言っても過言ではないです。こんなにシフト効いたようする天空人いるのかしらね。さて、次はダイヤブロックです。ここで少々ぶっちゃけますが、実はこのビーコン用のピラミッド、最下層を鉄ではなくダイヤに変更しようと最近まで考えていたんです。で、海底神殿攻略後にブランチマイニングの続きをやろうかなと。でも明らかな上長プレイなので無理やり断念したら、今度は次の企画でダイヤ掘る口実ばかり考えて、以降はダイヤ1万個の企画でお話しした通りです。人はなぜそこまで病むことができるのかしらね。まあ息抜き企画を独立させたので、次の企画はダイヤのことを考えずに構想を練ることができました。今回の企画で培ったノウハウを活かし、今は細かいところを詰めているところです。近々開始する予定です。あら、ダイヤ1万個企画が次回作ではなかったのね。あれは正真正銘私の息抜きのための企画で、次回作は別です。さて、ビーコン用ピラミッド4種類目。企画達成間近です。ビーコン使いの実績は、ビーコン起動時ではなく、ピラミッドにビーコンを乗せた瞬間に解除されます。つまり塔の完成と同時に解除されるのね。さて、それでは最後のブロック、ビーコンです。うおー来たー。これで塔が完成して全実績解除、企画達成です。ようやく終わったわね。塔に積んだブロックは149個で、一辺1メートルの入手可能な立方体固形ブロックをコンプリートしました。最後にビーコンで跳躍力上昇2をセットし、ビーコンの上からジャンプしてこの企画は閉幕です。ここまでご視聴いただき、また、様々な形でご応援いただき、本当にありがとうございました。まだまだマイクラの世界は片鱗に触れただけで、今後も色々挑戦していきたいと思います。では企画最高高度に、ジャンプしたの全くわからないですが、一応 2.5 メートルの大ジャンプです。そりゃビーコンの光の中だものね。ともかくようやくこれで終わりね。バイバイ。またね。